ショート動画いきまーす。今日も元気にレッツ、スタート。動画投稿主の新型ステップワゴンからイオン発生。去年の12月に納車されたのにもうイオン。走行中にこんな音が耳元からしたら嫌よ。詳しくは本編動画で。見てね。よろしくなのだ。なんで最後にあんたが出るのよ。